海外のビールをモチーフに作られたこの一足。販売停止になった経緯を持つこの一足を分かりやすく1分で紹介。このスニーカーの名称、ナイキダンクロー SB ハイネケン。ビールが好きな方であればご存知の方も多いであろうオランダのビールブランドハイネケン。そのハイネケンの緑の缶をモチーフに作られた一足で、白のレザーに緑のヌバック。そしてヒールサイドにはハイネケンのロゴと同じく星のロゴを配置したデザイン。そしてこのモデル、アメリカでは2003年5月に販売されるも、その直後にハイネケン側から著作権侵害の訴えを起こされ、ナイキ側に販売の停止命令。そのためすでに出荷していたものを除き販売が中止に。しかしその係争中に日本ではリリースされ、日本国内では所有者も少なくはないものの、ほとんどの国で販売ができなかったため、セカンドマーケットでも高値で取引されるようになりました。